国最西端。んよはあ、下灘駅に来ました。あと7、8、9、10ですね。どうしますかね、今日は。新屋島水族館、屋島寺、80メートルです。よし、いいですね、いい雰囲気っすよ。屋島寺に来ました。霧間に包まれた、霧に包まれたお寺でよろしいで。めちゃめちゃ雰囲気あるじゃないですか。素敵じゃっすね。タヌキとキツネ、あれかわいい。これ道にもあった弘法大師さんを助けたタヌキだって。人に化けて案内して助けたんだって。お参りしてまいりました。こんにちは。すいません、ご主人お願いします。ありがとうございました。見ますか。ちょっと雨を降ってるんで後にしましょうか。水族館どこなんだろうな。我々は今暴風の中、霧の中、水族館を目指しております。全然到着しないんだけど。そうですね、寺に行ったからもしかしてすげえ遠回りになったっていう、そういう話がありそうな気がする。そしてようやく我々はたどり着きました。いやー大変。はい、ありがとうございます。そこにイベントスケジュールって書いてある。あ、本当だ。今何時？15時32分あー、イルカアザラシライブ終わっちゃった。いやでも今から行こう。あ、やってる。おーすごいすごい、ありがとうございます。 おすごい、あそこ泳げるんだ。おーすごい、すごーすごい、あんなところ4というね。おーすごい、傘持ってる。持ってるね。すげー、人間見て。すごいわ。何このしゃもじみたいなやつ。うおすごい、すごい。あ、見てるよ。見てる。めっちゃ見られてる気がする。見てる。あっちにもいるんだよ。はい、こんにちは。こんにちは。明らかに見えてるね。あ、寄ってきた向こうも。でかいナマズやね。何これ。いや、ナマズ怖。すごいね。なんか向こうにもでっかいのいっぱい浮いてるよ。わかるかな、この大きさ。あ、ペンギンだ。行こう。ペンギンさん、こんにちは。めっちゃ地形。来た。むしゃん、ペンギンだよ、こちら。ペンギンさん。見てる。行くぞ。こっち。はい。ついてくる。はい、ストップ。はい。どう？ペンギン使いやん。かわいいな、お前ら。ちょっと餌やりたい気分だけどな。またな、元気でいろよ。じゃあな。バイカルアザラシ。あ、見てる。絶対見てる、これ。もう一回。来るよ。ほら、絶対目合ってる。あ、見て、めっちゃ口開けて寄ってくるよ。ほら、見てこいつらの顔。ほら、大渋滞してる。金魚の餌あるよ。いくら？100円。お願いします。あ、ちょびっとしかない。行くぞ。やべえ。ちょっと絵面がやべえ。すごい。ちょっとすごい。おしまいです。100円あっという間だった。こっちだよ、こっちだよ。おー、来たー。来た。めっちゃ来る。ほら、金魚使いみたい。本当だ。おお、すげえ。金魚使いや。優しく持ち上げてみよう。いや、無理。ああ、なるほど。どう？うん、軽い。どう？人手の感触。なんやろ。もう握ってるじゃないか、人手は。なんかゴムみたいな、柔らかくはないんだよね。なんだろう、なんとも言えん。よし、じゃあ次行こう、次。これ何？黒いやつ。ナマコ。何？感触が分からん。柔らかすぎて触っとるのかどうか。あ、ちょっとさ、なんかね、柔らかい。何が何だかよく分からんぐらい柔らかい。触っとるか触ってないか分からんぐらいで。ちょっとあっちの子触ろうか。こっちの方がね、割とでかくていいね。柔らかい。はい、じゃあ行きます。おお、この人で、おお、すごいですね、これ生き物なんですかね。なんかわからんよね、このブツブツ。すごいね。あー、なるほど。ちょっと大きい子行こう。大きいの。
なるほど、高級なわらび餅みたい。なんかさ、名古屋にすごい有名な店があるんだよね、確かね、うん、そこのわらび餅みたい。一番感触が違うのはわらび餅です、間違いない。これあ、何これ、え、どこまでがこの子なの。これは石だね、石に張り付いてんだ。かわいそう、もうそのまま貼り付かせといてあげてよ。じゃあ最後ペンギンスカイ行ってみよう。よー、ペンギンさん、はい、おいで、こっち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 、こっちよ、こっちよ、こっちよ。誰も来ないね。なんとか車に戻ってきました。では本日いただいてきた御朱印を発表お願いいたします。はい、本日はこちら第84番ヤシマジです。あと83でございます。ということでヤシマさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。緊急作戦会議の結果、うどん本陣山田屋さんに行ってうどん弁当を買います。だってここは香川だもの。じゃあ次の目的地はお風呂です。1時間かかります。はい、気をつけていきましょう。100メートル先。今日の温泉は天然温泉レディネスアクアさんです。こちら建物です。なんかちょっとお食事屋さんかなと一瞬思いますね。こんなね、3階建ての建物になってて、1階が玄関、2階が受付、3階がお風呂です。いや、じゃあいいね。天然温泉アクアさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました、はい、ということで車中泊場所に向かいます。今日はサービスエリアですね、豊浜サービスエリアに向かいたいと思います、はい、ここからまだ54キロ1時間7分かかります。続けていきましょう、はいはい。400メートル先、斜め左方向です。やっと着いた。今日の終着地着きました。この辺しときましょうか、はい、到着です。お疲れ様でした、はあ、長かった。長かったな。はい、それでは車中泊の準備をします。ニゴさんはこのなんかバズーガみたいな、なんだっけこれ、スポットクーラーの準備。私は後ろの準備をします。7泊目になったので、だんだんこうね、役割分担、容量が良くなってきてます。はい、ということで開始します。本日のご飯の発表をお願いいたします。本日のご飯はさぬきうどん山田屋さんでテイクアウトしてきました。冷やしぶっかけうどんと牛丼のセットです。850円です。こちら天丼ですね。天丼冷やしぶっかけうどんセット、素晴らしい、850円でございます。順番に温めつつよ。はい、お疲れ様です。お疲れ様です。ふー、疲れた。今日はさ、移動だったからさ、ご飯を食べてないんだよね、まともに。そうですね、ほぼ食べてないですね。レモンがついてるんで、レモンは絞っときましょう。多少時間が経ってますね。2時間ぐらい経ってるのかな。もっと経ってるね、5時間ぐらい。まあ時間が経つと思ったから冷やしにしたんですよね。じゃあいただいてみます。香川といったらドン。うん、美味しい。でもどうだろうね、やっぱりちょっと時間経ってる分あれかな。出来たてのうどん食べてみたいね。ここの美味しいんだけど、そこまでこう感動ついないというかね、ちょっと柔らかい気がするね。5時間経ってるでな。まあでもうどん食べたかったね。2日目サービスエリアで食って以来のうどんでした。明日も食いたい。それではかけうどんの汁がちょっと残っちゃったので、この吸水シート、これで汁を吸水します。結構これでいいと思う。はい、いいね、 OK です。本日のデザートの発表をお願いいたします。私は淡路島コーヒープリン2個セットいくら98円。本当は98円。私は雪印なめらかプリン3個セットいくら118円。本当は118円。わかりました。78円ぐらいの気がするけど、いやこれはね、本当に98円。嘘ついてるやん、めっちゃ嘘ついてるやん。間違えた。それはこれは138円ぐらい。これ美味しい、1個あげるよ。あ、出す。これ本当に美味しい。なんかあげるのもったいなくなっちゃった。代わりにこれあげるよ、食べや。これ美味しいで、これ食べた後ね、こっちは食べる。いや美味しいよ、食ってみ。いらない、超失礼。雪印に謝れてね。もしくは食ってください。雪印さんごめんなさい。もうお客様センターに電話しや。淡路島プリンの食べたら、あなたのとこのプリン食べれませんでした。どうなんですか、雪印は。想像通りの味、なんか昔ながらの味。甘っ。謝ってください。ごめんなさい。
では本日のルートを発表いたします。今日は朝伊予灘サービスエリアを出発いたしました。かなりの雨でした、出発して下道を走って道の駅小松オアシスまで来ました。モンベルが非常にでかかったですね。その後すぐ高速に乗って高速を延々と走って高松中央を目指します。ここで、はい、四国一周を達成して高松中央インターまで行きました。そこから屋島というところに行きましたね。水族館へ行ってまたこの辺を戻って今豊浜サービスエリアここら辺におります。今日は一番走ったね、距離的にはね、ここが行ってないよね。ここ行ってないのとここ行ってないですね。左下と左上、あとこの辺真ん中辺も空いてるんで、行こうと思えば行きたいところはいくらでもあると。四国カルスト行ってないし UFO ライン行ってないし。四国カルストは行ったんだけどね。あ、行ったけどダメだったね。真っ白。あとこの辺の伊谷橋っていうのかな、カズラ橋とかね、まあそんなことでとりあえず一周はしましたけども、明日リエモンの残した宿題をやりに行って、でその後この辺りを攻めましょうね。明日明後日ぐらいの予定です。はい、今日も歯を磨いていきます。このセットした袋に乳層部を入れます。高級水樹脂、このように高級水樹脂ぐちぐちぐちってして排水もここで固めます。布団敷き大会開始、よろしくお願いします。いや、まあ、ちょっと引けない。もうね、毎度こんなことばっかり言ってね、もうさっさと引けやって感じだよね。あなた引けるの、これ。みきちゃんこっちおいであー、かわいちょー、かわいちょー。はい、できました。本日も一日お疲れ様でした。お疲れ様でした。では本日のまとめをお願いいたします。本日のまとめは、もう雨が降ると全然観光が思い通りにできませんが、屋島はなかなかいいところでした。水族館あり、お寺あり、絶景あり、ナイスです。では明日の目標をお願いいたします。明日の目標は、私の課題がようやく達成できるはずです。前回瀬戸内周行った時に、銭形砂絵と天空の鳥居は行きたかったんだけど、道が狭かったりとかちょっと躊躇して行けなかったところなので、明日ようやく行けると思います。では締めの言葉をお願いいたします。おやすみなさい。おやすみなさい。はい、いつものようにミキちゃんのペットシーツを引きます。そしてミキちゃんの水を用意します。ミキちゃんは先ほどもお水いっぱい飲んだので、もしかしたら朝まで飲まないかもしれないですね。ですがちゃんと用意しておきます。喉乾いて飲めないとかわいそうなので、そんなかわいそうなことできないので。次に、はい、電源たちですね。イーノーの方が 70%、 ブルーティーは今 54% 残っておりますね。今日はこのエアコンは送風にしかしないので、まあそれほど電気は使いません。朝になっても 5% ぐらいしか減ってないでしょう。ただいろいろ充電するので 7-8% は減るかな、減るかもしれませんね。いつものように照明を充電します。 LED ランタン、これも充電しておきます。はい、こんな感じでね、どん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 充電を進めておきます。ということで本日も一日お疲れ様でした。また明日お会いいたしましょう。さよなら。おはようございます。おはようございます。本日は8日目の朝です。ミキちゃんのおしっこが終わりました。モン様のおしっこが終わっておりません。ですので早くお布団を片付けましょう。では本日も一日よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。蒸し暑いね。そうですね、暑くて起きましたね。昨日の夜は寝やすかったんだけどね。涼しいというか寒いぐらいでしたね。この前からさ、なんか若干湿ってる気がするんだよね。だから油やって。いやー、もうミキちゃんはご飯食べましょうか。てってってで、はいよいいよ、ちょっとおいで、もう一度2本おいで、1、2、はいはい、よし、はい、ゆきちゃんの器はアルコール拭いときます。いつもピカピカ。豊浜サービスエリアさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。本日最初の目的地はコメリホームセンターでございますミキちゃんのうんち袋を切らしてしまいました。うんち袋がないと大変なのでね、買いに行きます。高速道路は1区間で降りるので、もうすぐ降りますね。降りたすぐにあるらしいので5分で着きます。じゃあ気をつけていきましょう。お願いします。はい、到着しました。コメリとハローズがございます。そこでリエモンさんが何か思い出したようです。私ここ来た、あ、そうそうそう来た、あそこのコインランドリー行って、ハローズ行って、ミーツ行って、で、あそこのコスモ石油でガソリン入れた。へえ、思い出の場所やなじゃあうんち袋お願いします、はい
はい、コメリホームセンターさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。無事にうんち袋買いました。今日はですね、この辺りのもう超定番観光行きたいと思います。まず最初に向かうのは銭形砂絵。その近くにお遍路さんの69番のお寺もありますので、そちらも合わせて行きたいと思います。12分6キロで着きます。はい、気をつけていきましょう。はい、お願いします。ここ松井行くと道の駅琴引、道の駅がありますね。展望台へ行きます。展望台ここから、はい、一方通行、よし、いいね。ねえ、ちょっとここ私来るには一人では怖かったの。まあ一方通行とはいえ変なのが来るかもしれんだよな。後ろが早く行け早く行け感じにされると困るなとか思って。そろそろ駐車場に着きます。この辺りのはずだけど、基地は左側です。2台しか止められないね。うん、こんなもん大丈夫でしょう。はい、 OK でございます。到着です。はい、ありがとうございました。どっから見えるかな。じゃあここにしようぜ。多分これ、うう多分これ登っていいっていうところでしょう、きっと。もう様、この辺からどうですか。おお、見えます。見えました。はい、でーん、おお、素晴らしい。あー、これ見たかったやつです。関営通報、よかったっすね。これ見るとね、お金持ちになれるし、これで私もお金持ちだ。えれー、簡単やな。宝くじ買おう。宝くじ買ったら金減っちゃうけど、いいの。当たるからいいの。あー、なるほど。お金持ちになれるようにお祈りしとくわ。リエモンと言います。はい、どうか私にお金を与えてください。有り余るお金を与えてください。煩悩にまみれておりますが、はい、銭形砂絵さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。よかったですね。はい、一つ課題をクリアしました。はい、次はこの山の下に88箇所のお寺が2つもございます。ということで、もう3分で着きます。歩いても行ける距離ですね。道が狭い、左が側溝なので脱輪したら大変です。上の人も降りてこれなくなるんでね、気をつけていきましょう。オッケー、到着です。さあ行きましょう。あ、68と60、あ、本当に隣に合うんだね。この山門をくぐって、本堂を目指しましょう。こちら神殿院と観音寺さんに来ました。やべえ、空気が変わった。ほらほらほら、ここ空気が変わってる。影で涼しいんでしょう。あ、ミッキーちゃんかっこいい。ミッキーちゃんかっこいい。ミッキーちゃん足直ってよかった。こちら大師堂、本堂向こう、ここです。え、こちらです。すごい真四角の本堂なんだね。はい、続いて69番観音寺さんに行きましょう。お参りしてまいりました。はい、それではこちらで御朱印をいただいてきます。お疲れ様でした。こちらが第68番神殿院の御朱印でございます。続いてこちらが第69番観音寺の御朱印でございます。だいぶ進みましたね。そうだね、楽しいね。これ88箇所行くの、だんだん増えていくの楽しくない。そうだね、ここまでやったらもう全部集めるしかないな。神殿院さんと観音寺さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。次はですね、天空の鳥に行きます。近いですね。 8.6キロ17分。やっぱさ、移動がないと早いな。ここ観光地が密集してるんで、5分移動して観光地、10分移動して観光地みたいな。さすが香川だね。昨日なんかな、あんだけ一日中走って1箇所しか行ってないのにな。今日は順調でございます。天空の鳥居に向かう道です。これは一方通行じゃないから困るね、対向車来たら。そうですね、左からの木を切ってほしいな。車にガンガン当たっちゃうからさ、対向車来た場合に寄り切れないから、木を切ってほしいですね。土日は交通規制があるみたいです。シャトルバスで上まで行くっていうようになっていますが、平日はまあ通行規制なしでこうやって登っていけます。これ霧が上がってきちゃってるね。本当だね。下界は穴に晴れてるのに、これ真っ白系だな。はい、到着でございますが、期待はできなさそうですね、これね。外は真っ白です。本当はね、こういう景色が見れるはずなの。でもこの景色はもう絶対見れないドラウということですね。ドラウ一応天気予報で13時から晴れになってるね。出直す、これ後で確実に来るんだったら出直してもいいけどさ。じゃあここに行きます。それでいいですか。それだったら。じゃあまだお昼なので昼飯にしよう。あと70番のお寺行こう。すごく近いんでね、70番の元山寺行きましょう。16分です。でそこに行きつつ、うどんをね、ここぞとばかりうどん食べとかなきゃいけないので、うどん食べに行きましょう。はい、
はい、到着です。ここは本山寺駐車場。今ね、みきちゃんね、止まったらね、鼻水ピーって飛んできた。かわいいの。四国第70番本山寺に来ました。お、すげー塔がある。あ、ほんとだ。平成の大修復、常在看護のお願い。お金必要だよな。一口40万円とか、4名限定、もう炭だよ、うん、すごいね。なんかちょっと考えられないけど、意味合い的には18万円出す権利を2名様に与えますってことだよね。すごいね。まあ何にしてもそういう方々たちのおかげで、あれが、あの素晴らしい塔が修復されるわけですね。そうだね。いや、バカでけえなこれ。ねえ、みきちゃんどう？空気変わった？空気ちょっと変わったね。いい匂いがするね。お参りしてきました。農協所はこの裏です。ご支援をお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。車に戻ってまいりました。こちらが第70番本山寺のご支援になります。そっくりだ。お寺の絵描いてあるんじゃん。今気づいた。適当ねじゃなくて、もうすごいそっくりだ。あ、すげえ。へえ、行く前から楽しめるじゃん、この御神帳。はい、ということで、お昼ご飯を食べにうどん屋さんに来ましたけども、一玉100円、それぞれ何を出汁をかけるかってあるんだけども、それぞれ100円、200円で一食食べれる。天ぷらとか何もいらんってこと？まあ持ち帰れるんだったら、まあお任せします、その辺は。はい、お願いします。今一番近い道の駅に来ました。道の駅琴引です。今うどんの持ち帰りをしてきたら、こういう感じでした。冷たいかけうどんというのをちょっと食べてみたいと思います。うん、おいしい。いや、食べてみ、全然おいしいよ。いただきます。見た目はただのうどん、何も入ってないただのうどん。うまい。なんか美味しいよね。なんかめっちゃ出汁の味がわかる、冷たいから。むしろここに氷入れてもいいぐらいよ。うんうんうん。これ200円じゃないの？200円、激安。はい、ではうどんごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ちょっとね、山を見たらだいぶ霧が晴れてるようでしたので、再アタックいたします。ここから15分で登ります。さあ、どんな景色が回っているでしょうか。乞うご期待、よろしくお願いします。はい、到着しております。これは期待ができそうですね。すっかり霧はなくなりましたね。もう全然景色が違う。さあ、登っていきましょう。ちょっと本当に急なんだけど。後ろに倒れそうなぐらい急だね。一歩一歩踏みしめてグイグイと登らんといけないね、これ。すみません、なんかコメントお願いできますか？ちょっと急すぎてびっくり。ミキちゃん頑張れ。ミキちゃん4本足やで大丈夫でしょ？ミキちゃんもなんかガニ股になってる。いや、マジできついよこれ。インスタ映えの元にはこんなものがあったのか。さあ、着きました？どうですか？あ、着いた。着いた着いた。来た。うん、来た来た。